Good afternoon， 大家下午好，我现在走在东京表参道的街头，经常朋友问我为什么日本妹子的头发看起来都是那么的柔顺光泽又蓬松自然，做出来的造型也是精致到了头发丝。然后我就问了好几个同样都是杂志模特的好朋友嘛，原来他们都是会不定期去沙龙做头发头皮护理的。于是今天我就来到了他们给我推荐的一个护发沙龙拔草，也带大家一起探店，就是这里啦，艾凡达在青山的沙龙实体店。之前模特小姐妹就送过我一把他们家的梳子作为生日礼物，我也用了好几年了，一直都超级喜欢。今天就来体验一下据说很牛的护发 SPA。 我对头发的执念其实有两个，一个就是因为常年烫染嘛，头发受损很严重，再就是发根立不太起来，总是软巴巴的没有精神。美发师小姐姐呢也非常耐心，根据我的发质情况制定了她最推荐我的护理套餐。然后呢有一位小哥哥来交接，非常贴心的日式服啊，有专门的这个小袋子来装我的饰品，还能换下自己的口罩，接着我就去洗头了。小哥先给我用的是 Scalp Solution 系列的头皮清洁。ちなみに画面に映しても大丈夫ですか？ありがとうございます。何さんで呼んだらいいんですか？高橋。高橋さん、お願いします。乾いたトースターで、はい。濡れたトースター、こちらでも使えます。シャンプーの前に使う。そうです。シャンプーの前に使って頭皮の汚れを落とす専用の洗顔です。例えば自宅で使うときって手袋いりますか？あ、これは僕が個人的に手荒れしちゃってるんで、あ、そうなんです。つけてるだけなんで気にしないです。はい。なんかカラリングのような手袋必要だなって。全然手袋とかはいらないんで大丈夫です。然后呢，再用紫心林洗发水洗头发。这个按摩手法也太舒服了。いい香りです。そうなんです。結構フレッシュな香りがします。最后还有一个香薰精油热毛巾包头的环节。洗完头之后呢，要先把头发梳开。ブラシは髪の毛濡れてるままでも使えるんですか？使えます。あ、そうなんですね。濡れた髪を使っても結構やりやすい。私もこのブラシも持ってて、数年前友達プレゼントで、あ、はい、もらってずっと愛用してます。ありがとうございます。ボリュームも気になる。ボリュームはそんなに、ただペタンクになっちゃうのがあんま好きじゃない。はい。吹头之前，小哥给我用的是紫森林系列的头皮精华，这个是艾凡达他们家的明星产品啊，直接向头皮输送养分，让头皮更加健康。另外更重要的是，还能让发根更加自然蓬松，特别适合我。强烈给大家安利他们家七件梳啊，那舒服的效益绝绝子。寝る前とか朝起きてる。あ、そうなんですね。目覚めが確かに。そうなんですか。太もも濡れている状態ですか。そうですね。緑色の方は洗い流さないです。ドライヤーの前に。そうですね。尽量看一下做完 SPA 的头发，简直像换了一头假发，我可太满意了，是不是光泽亮丽又柔顺自然？店里呢还有免费的头皮和发质测试，那我当然要来体验一下啦。そうですね、やっぱりマッサージしていただいたということなので、血行もしっかり際立っていて、お色が綺麗なお色ですね。健康のところ毛穴の周りとかもしっかりと汚れとかあってキュッて引き締まっているので、こちらがキュッてくるような状態ですね。最終的にもいいですね、すごく。はい、もう良好と少しだけややダメージ受けて、それはすごく深刻なダメージ受けてるんですよ。
了头皮健康状况测试外，店里还有很多身体护理产品，还有适合冥想放松的房间喷雾。在这样充满绿色生机的店内氛围，让人感觉非常非常的治愈，不管是亲身体验还是购物送礼都很合适。来东京旅游的小伙伴们记得要 mark 一下哟。ありがとうございます。这是什么呀？